皆さんこんにちは。今日は筑波実験植物園に来ています。今回は水生植物を中心に見ていきます。これは大輪オモダカですね。なんか花の真ん中に、赤い、色がついてますね。日本のオモダカに比べるとなんか随分葉っぱの形は似てるんですけど、随分葉っぱの幅が広いですね。これもオモダカ科なんですけど、ちょっと名前が長いんで、呼ばないですけど、オモダカ科です。花びらの端っこがちょっと透けてるような感じの、すごく薄い白っていう感じですね。葉っぱがすごく大きくて、日本のオモダカみたいにちょっと矢尻みたいな形ではないですけど、葉脈の入り方とかは同じですね。この小さな花の、少しピンクが入ってるんですけど、これはサジオモダカですね。すごく小さな花で、葉っぱがこういう感じの、これは切れ込みがない葉っぱですね。これは花は咲いてないですけど、アギナシっていう、これもオモダカ科ですね。葉っぱは普通にオモダカの葉っぱです。これは水青いですね。ちょうど紫色の花が咲いてます。これは細長葉水青い、北アメリカの水青いですね。葉っぱがこんな感じで細長い、葉っぱです。花も、色がちょっと薄い紫で、だいぶ花の感じも日本の水青いとは違います。こちらは丸長葉水青いで、葉っぱはちょっと大きいけど、日本の水青いに似てる感じ。花の感じも、こちらの方が日本の水青いに似てますね。これは公害芋ですね。熊本の江津湖で公害石章芋が、増えて問題になってましたけど、あれはこの公害芋と西洋石章芋の雑種みたいですね。これは騒ぎ鏡ですね。花びらの形がなんか随分普通の気境とは違う感じです。これは尾瀬候補根ですね。黄色い花の真ん中が少し赤くなってます。これは鬼すげですね。実がこんな感じで、すごく大きくて、トゲトゲの実がついてます。これはカンガレイっていう、カヤツリグサ科ですけど、こんな感じで葉っぱの途中に実ができてますね。